猫背を直したくてポールを使って背中をゴロゴロ反る練習を頑張ってる人集合。猫背直したいなら反る練習の前に反ることを邪魔している小胸筋から緩めてみましょう。ケアしてみましょう。まず鎖骨を見つけます。そして外側にたどっていきます。鎖骨の外側3分の1あたりの角度が変わるところで下にたどっていき、硬い骨の出っ張りを見つけます。その骨の内下にテニスボールを押し当てて深呼吸をしていきます。痛みが出やすいので押す強さは注意してください。小胸筋が緩めば胸が開きやすくなり猫背改善。胸を反るエクササイズの前にぜひやってみてください。